本当にダウン見ていてね、面白いわけですよね。さあ、甲子園のグラウンドでは準決勝の第2試合を使います千葉中央学院と兵庫報徳学園の選手が外野でキャッチボールを開始。そして一足早く第1試合を制して初の決勝進出を決めた群馬県内高崎の選手たちが三塁側のダグアウトから今バックネット前を通って拍手に送られてインタビュー通路へと向かっていくところです。キャプテンの秋迫はこれ県内高崎のキャプテン箱山にも何かこう身を乗り出すようにして声をかけましたね。そうですね、本当にね、ちょっとルーザーと言いますかね、相手をリスペクトしている気持ちが現れてましたね。あの両チームは毎年6月に練習試合を行う間柄なんだそうですが、お互いの力をこう認め合ってよく知る中で、まあ、甲子園の舞台でいろんな今日ミスも出ましたけども、一変された戦いを終えたわけですから、はい、そうですね、はい、もう野球をねやっていればねミスもたくさん出ますからね、はい、それをねあのものともせずに戦い抜きましたよね。ああ、今そして最後にあの県内高崎の生方部長ですかね、山下監督の肩を抱くようにして肩をポンポンと叩きました。おそらく様々な状況の中でチームをここまで導いてきた山下監督へのねぎらいなのかもしれません。そして県内高崎の選手たちがすでに去りましたが、一塁側の星稜の選手たちはこれからインタビュー通路への誘導を待っているところです。肩を抱かれた後の山下監督が腰に手をやって何か甲子園のグラウンドの方に目をやってから今青い帽子を取って一礼をしてダグアウトを狙います。甲子園のスタンドからはこの拍手です。秋のチャンピオン、この甲子園に至るまで様々なことがありましたが、甲子園で学校を始めて石川県で初めてのベスト4を戦いました。星稜のラインです。この後は県内高崎青柳監督のインタビューなどを放送席初の決勝進出を決めました県内高崎の青柳監督です。おめでとうございます。どうもありがとうございました。1点差の接戦でした。どうご覧になってましたか。そうですね、前半シグラムのですね攻撃をして、もうなんか采配も変えなくてですね、この選手が自分をカバーしてくれました。全然感謝します。準決勝ならではの緊張感というのはありましたか。そうです、本当に相手もね強豪的なんでね、なかなか点取れないので本当にエラーとかそうしたのが負けたことだったので、なんとか守りきってよかったと思います。その序盤の流れがあった中で何かこちらに流れが来たというそういったきっかけはありましたか。そうですね、やっぱりヒットがですね持ってる時間が経ったんで、まあ、それでちょっと戻ったことないように出したほうがいいかなってことですね、切り替えてやりました。終盤の7回の3点がありました。どんな指示をあそこの場面を送られてたんでしょう。もうしかも本当に繋ぐ意識でですね、センター方向にということで、そういう繋いでる野球ですね。全体では11本のヒットでした。バッティング全体振り返っていかがですか。そうよく佐藤投手ね、今年ですけども、しっかり対応して選手たちが狙い球を絞ってですね、よく打ちました。そして投げては今日初先発の石垣投手、内容いかがでしたか。そうですね、やっぱり試合を作るようにね、言ったんで、まあ、失敗しましたけども、まあ、試合作るなんで、本当に印象に感謝します。複数失点はなかったですね。そうですね、1点の下がったことは、その勝利だと思います。そして8回に佐藤投手、あのタイミング迷いなかったですか。そうです、あそこはもう佐藤8回以下行ければというふうに思ってたんで、本当に予定通り行けたんでね、本当に良かったです。なんで8回行くと思ってたんでしょう。まあ、リードしてというところで思ってましたんで、まあ、リードしなかったらそのまま石垣でいたと思いますけども、まあ、リードしてたということで、運よくリードしてですね、投げましたので、これが勝利だと思います。